あれ固定どうすんだったっけこれ。あ、長押しか。ちょっと、リンクをコピー、違う、コメントオフにする、違う。はい、皆さんこんにちは、 J1 のしおんです。ちょっと待ってね。あー流れたわ。ちょっと待ってよ。固定ができなかったということでね、僕の下手くそさが分かりますねこれで。皆さん、あ、これちなみにね、このこれスカイに買ってもらったんですよ、怪獣の服。めっちゃいいでしょ。うわーすごい見てくれてる。いや、こんな見てくれてるけどなんか実感わかないですもんね、その画面越しでしか話せへんから。みんなできてなかったってやっぱりそうやな、これ難しいよな、難しいやんな。怪獣かわいい、怪獣やん。そうでしょ、スカイセンスあるっすねこれ、マジで可愛いよこれは。さあみんなどんなことをしてたんやったっけな。でしおな、ありがとう。うわ、コメントこうやって全部入れんねや、すげえ。じゃあね、最初の方はちょっといろいろ話しますかね。そう、スカイからのタンプレってことですよ。写真集買った？フード？フードって何ですか？あ、仕事お疲れ様です。僕は癒しさせてあげましょう。今日はちなみにお友達がいます、ローリングウッドくんです。ありがとうこれが僕の親友です。この子だけがね僕の頼りなんですよ。写真集ありがとう、発売したな。マジでな、もう結構やばかったな、そのめっちゃ真っ暗のやつ、あの夜の不当で撮ったやつがマジであれ、あの雨と風やばくてもうボコボコにされました、ほんまに。かっこよかった、ありがとね。じゃあね、
止まった？あれこれ戻った？戻った？戻った。戻った。戻った？戻った。はい。戻った。イエーイ。なんでしょうね、これなんか、みんなのライブでもこうなってましたよね。僕もちょっとチラチラ見てたんですけど。純喜くんのやつとかになってましたよね。今動いて、あ、はい、よかったです。戻ってよかった、戻ってよかった。さあ、ということでね、僕はね、普段、まあ、こういうことをしないんですけどね、あれですよ。あれしましょう。質問を大会しましょう、質問大会。質問大会、何か質問ちょうだい。質問あれまだ電波おらなかった？こんにちは。電波は治ったかい？好きなサラダチキンの味は、そうですね、好きなサラダチキンはあれ何だっけ、ハーブがめっちゃ好きですね。匂いがいいですね。だだだだ、愛嬌。ショナサナヘ、ありがとうね。そうですね、みんなのインスタライブは見てないんですけど、なんかちょくちょくは見てましたね。純喜くんのやつとかはよく見てましたね。はい、でだから止まってたのはめっちゃ覚えてます。好きな映画か、好きな映画とか何でも趣味好きやねんけどな。そのリーアム・ニーソンさんっていうその外国の方がいるんですけど、その方が出てる映画大体好きですね。スキンケアは、まあ、ちゃんと最近してるんやけど、化粧水やって乳液やって、その後にイヴ・サンローランさんからのピュアショットってやつを塗ってますね。それでだいぶ肌綺麗になったんちゃうかなと思うけど。あ、リアム・ニーソンさん好き、よかったよかった。結構67歳とかちゃうかな、今分からんけど、めっちゃすごいで。宇宙人で更新できますよ、いきます。ピピピピピーエフェクトつけてみてよかった。ちょ、エフェクトな、これ。あ、全員ちょっとこれマジで操作むずいわ。
クトこれどうやってやるの分からへんわ。大事故やで。あのね、これがほんまにね、これ僕のあれですね、あのも持ってる力です、これが。あのほんまにね、ごめんなさい、すみませんでした。マジで面白い。すいません。マジで面白いな。でも今年一番笑いましたね。いやもう怒られてますよ、俺は。はい。もうね、あの怖くてね、もうこれ一人でインスタライブできないですね、これマジで。見てない見てない、優しいなみんな。じゃあみんな記憶を消してくれるか。うん。質問続けますよ、やって質問、全然いいよ。160個くらい答えてるよ。ててちちちゅ、みんな優しいな。大丈夫大丈夫って。おい、ナオトさんどっちだったということでね、そういうこと話したかよの。おい、マジで笑わないでください。J1 の曲で一番好きな曲、今日はし、 J1 の曲で一番好きな曲はね、これみんな言ってくれるね。そうやな、でもめっちゃいい歌ばっかりけどね。例えばね、バラードは好きやな、バラード全般的に。記憶消します。ナイス、よくやった、褒めて使わす。おすすめのアニメ教えて。最近アニメはそのシーズン2とかよく見てるから、その前のね。今はやっぱリゼロとか、何やったっけな、五等分の花嫁とか、呪術廻戦も見てますね。なんかちょくちょく気を消しちゃっていっぱい言ってくれるな、ありがとう。痩せた？そうですね、なんか痩せたかもしれないですね。なんか全体的に落ちたかもしれないですね。5歳のキマタと5人のキマタ、どっちかと暮らすならどっちがいい？5歳ね、ごめん忘れた、5歳の決まったぞ。忘れたわ、ごめん、記憶力咲かないからさ。そろそろね、質問やめてね、僕の話しますか。記憶消しやした、よくやった。黒歴史は誰でもありますよ、そんなん言わないっすよ。言っちゃいますか、黒歴史、言える範囲で。でもいろいろ言ったことあるからな、黒歴史。いや、これ言ったか分からんけどな、あの中学の時にそのめっちゃお腹痛くて、そのめっちゃお腹痛くてバーって入って、なんかもう普通にそのトイレのとこにバーって行って、で、あのまあ、そこで用を足して、なんか周りをゆっくり見てたら全部ピンクやって、え、これ大丈夫かなと思って、こんなやったっけなと思って、まあそのまま言ってたんですけど、まあそのバーって出た瞬間に、その男の子のトイレってその小便器があるんですけど、それなくて、え、こんなトイレやったっけなと思って、そのバーって出て行ったら、あの女子トイレでした。すいません、マジすいません、あの中学の時の僕の黒歴史ですよ、これ。まあ、まだまだあるんですけどね、言わないです。無理やろ、これは面白い。みんな WW ばっかやん。え、逆にみんなあるやろ、逆にみんな、逆に黒歴史を教えてほしいな、あの言える範囲で。それで僕が面白いやつを読み上げますよ、黒歴史言ってください、黒歴史バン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 。宇宙人性別ないから大丈夫。その通り、君やるね、賢いよ。進撃の巨人は途中までしか見てないですね、まだそんなに見てないですね。
わー、皆さん 2.7 万人も見てくれてますよ。神様ですね、皆さん。カラオケの男子トイレ間違えて入ったよ。ほら、あるやん、そういうこと。正直どうする？もう体熱なるよな、一気に。先生のことお母さんって言ったことあるよ。そうか。それは黒歴史じゃないやろよ。え？消火器ばらまいってどういうこと？え、プスってこと？それともバーンってこと？ちょっと分からへんわ、俺には。難しい。お酒強い？いやね、その強いとか分かんないんですけど、まだそのあのベロンベロン前までベロンベロンになるまで飲まないんで。でも普通ぐらいじゃないですかね。はい。好きな人の前でズボン脱げた。え、それは、え、どっち？女の子ですか？男の子ですか？金魚の餌食べてしまった。どういうこと？食べてしまった。食べたんじゃなくて。そう、実は食べた。はい、戻りましたかね。戻ったかな、みんな。戻った？戻ったて、戻ったて言うて、戻ったって言って、戻ったって言って。戻った？あ、戻った？ OK、戻った戻った。よかったよかった。あ、みんなもろだって言ってくれ。優しいな、やっぱり。僕にいて優しいですね、皆さん。おかえり、ただいま。なんか、黒歴史ってあるっすけど、逆に白歴史みたいないんすか？なんか白歴史って言葉あるかわかんないんですけど、逆にめちゃめちゃいい話ないんすか？逆に聞きます。あ、僕はね、生きてるだけで白歴史なんで。明日で高校生終わり？は？なんで？え？明日やったっけ？明日なんや。分からへんわ。俺、高3で辞めてるから。そうですね、まあ、宇宙から配信してるんで、その、電波がね、良くない時もありますよ。そういうことです。白歴史。そう、白歴史言ってみな、白歴史。待ってます。なんで分からへんねん、説明したやろ。お、ジャム、じゃあわ、JO1 に出会えたこと。ああ、嬉しいな。そんなことね、言ってくれる人がほんまにいてくれるだけ嬉しいですね。木俣のマネ、木俣のマネをしましょうかね。あ、ジョン、ジョン。ヒョンヒョン。はい、これが木俣のマネです。スクショタイムしてほしい。しゃあないですね。スクショタイムしましょうか。スクショタイムが一番下手くそですね、多分。
マネ似てる、マジで。お世辞やろそれ、ほんまに。嘘ちゃん。かき揚げ、うん、鶴棒ポーズの棒間違ってるからしません。センター分け好きです。あ、じゃあ少子化センター分けね。これがセンター分けです。できません。イケメンやな、知ってます。存在してればスゴショタイムだから平気。ちょっとね、多分一人でこういう、ね、やつやってたら僕の世界を出してしまうんで、さっきみたいな、ね、事故が起こっちゃうんですよね。そういうことです。ほんまに申し訳ないですよ。早く会いたいね。ジブリとか見る？ジブリはまあ最近は見てないですね。やっぱりその出た当初はめちゃめちゃ見てましたけどね。焦ってる？まあそりゃね、さっきのやってますからね。クラスにジオンは広まってる、マジで？さあな、でもなんか俺が思ってんのは、その今のこのコロナが終わったら、なんか学校に行くお仕事とかね、行ってみたいですけどね。めちゃめちゃ楽しそう。塾なんてあったっけ？やるやんか。やるじゃねえか、てめえ。俺の高校生活。高校の時はほんまに好きなことしてましたからね。あれですね。一番やばかったのは、でもやめときましょうか、これは。これはまたの機会にしておきましょう。はい。あまりね、これ歴史をボンボン言ってもあれなんでね。大学に来てほしい。それ行きたいよ。じゃあ、韓国語喋ってって言うじゃないですか。その、韓国語喋ってって言うのが、ね、マジで困るんですよね。その、これは韓国語で言ってとかやったらめちゃめちゃいいんですけどね。喉痛いの？痛くないよ。俺もともとこの声やで。で、じゃあ保育士なんですが、保育士に来てってことでね。じゃあ、保育園か。じゃあ俺が、保育園の、じゃあ保育園ちゃうわ。保育士の格好をして、保育士ちゃうわ。保育園児の格好をしていきますね。一番でかいぞ。でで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 でバレンタインってまだちゃん2月14日じゃないん。バレンタインはほんまに、マジで学生の時に2個ぐらいですね。ちなみにお母さんとおばあちゃんです。ほんまにね、なんか逆にそのあとインスタライブやってないメンバーいるじゃないですか。そのどんぐらいやんのかなみたいな、そのどんだけうまく喋るのかなってめっちゃ気になりますよね。じゃあね、日にちをまたいじゃうんでね、あと5分ぐらいにしますかね。まあでも僕の話も結構しましたからね、これ。なんか一人でやっても一瞬で時間過ぎますね。面白いから。でも今ね、汗すごいっすね。ちょっとやらかしてるんで。ずっとして、じゃあずっと見るんかって。お風呂入ったで。でもね、こうやってなんか普通にまあ1年目でそのファーストセカンドシングル出して、そのファーストアルバム出して、その写真集もその 1年目で出せるって、ほんまに多分ジャムのみんながいてこそなんで、本当に、はい、もう感謝してもしきれないですよね。ありがとうございます。カジマ、無理。
明日なんジョッキー。そうっすね、明日は一応明け方の2時ぐらいですかね。塩なーって、その塩なーじゃないやろ。チャンシュー氏ありがとう。じゃあ全部俺の写真の写真集を俺が作ってあげるわ。あ、オンラインライブもあるもんね。ありがとう、チケット買ってくれて。最強のねやつやりますから。寝れないじゃん。ん？どういうこと？受験生に寝る。いやほんまに俺の妹も今めっちゃ頑張って勉強してるはずなんで、ほんまにね、今頑張ったらその高校ですごい楽しんでいいことが待ってるんで、ほんまに頑張ってください。もうそれしか言うことないっすね。で、なんか無理やりやっても意味ないんで、その今いけるわって思った時に勉強した方がいいと思います。僕は賢くないですけど。ちょんまげ、ちょんまげ。妹はね、35歳っすね。寿司好き？そら好き。逆に好き。ジェムに会ったらやっぱり僕の夢、これみんな忘れてるかもしれないですけど、僕の夢はステージに立つことなんで、そのみんなの前でバーンって、そのやっぱり地元のその神戸のそのアリーナとかに立って、それで僕の夢は達成ということでね、また次の夢を見つけていこうかなと思います。それで。はてないね、おい。ひぃ。好き、知ってるで。シオンがお兄ちゃんだったら得点やりますか？そうですね、一応、僕の辺には入らないでもらうんですね。シオン40歳。それで、あと1分やで、みんな質問最後に、じゃあ行こうぜ、質問、いい質問行こうぜ。ちょっと答えるわ最後に。貧乏するやめられるように頑張れ。まあそれはほんまにその通りだと思うわ。そのなんかしてな、落ち着かへんねんな。ルキ君と一緒だと思うわ。その服の怪獣の名前はドゴンゴンドボンボボンボンボンフューです。呪術廻戦誰好き？五条悟ですね、やっぱりかっこいいんだよ、あの人。で、領域展開。ありがとう、ライブ楽しみにしてくれるって、よかった、ほんまに。もう最強のやつやるんでね。やってみたい髪色は透明。じゃあそろそろみんな12時やから、そんなあれやで、あれ夜更かししたらあかんでな。わかった、大好きだよ俺もです。じゃあみんな次は誰かわかりませんが、素晴らしいセレブになることでしょう。ハゲやんちゃうわ、ほい。じゃあまたね、みんな。おやすみ。おやすみ。よう寝て。